マサル以上の知識、知恵ちゃん以上の身体能力、まあ体力では負けましたが、まあ後ろ姿はね、まあこの表紙の印象から男の子みたいな子かななんて思いながらね読んだんでございますけどもね、これは知らん、あのね、まあいやもう知らん僕が悪いんですよ、知らんことを偉そうに言うな有吉弘行さんじゃないですけどもね、はい、まあ有吉さんがそんなこと言ってました。確かにそうですね、知らんことを偉そうに言ってはいけない、しかし単館 DVD しか見てないじゃない、まだダンディさんは。びっくりしましたよ、こういうとこもちゃんと見逃しませんよダンディさんはね。で単館 DVD をねまさか見落とした話があるのかと思ったんですけども、そんなことありません、見落とすはずがない、だってここ見落とさんねんもんね。コミックスを調べ上げましたよ、これ45巻かな、45巻はフラストレーションでしたよ。なんでこの45巻でこのちえちゃんとひもうあのさっちゃんがいがみ合わなければいけない、だからね春樹の悦美先生、猫を絡ますな誤解が解けんと、だもう45巻丸々1巻フラストレーションでしたよ。で46巻なんどやさでしょうか、倒れるなって誤解が解けんのよ、猫じゃ倒れて初めて誤解が解ける、これアニメで見たかったね。ジャリンコちえちゃん奮戦記は一体何を奮戦してたんだ、まあこれそれ言ったらいけませんね、失礼しました、それは言うべきではありませんでした。はい、まあね本当にコミックスも最終話ギリギリのところからね、出てきてなんか別れるために現れたのって感じのね、ちょっと寂しかったですよね。まあ誤解が解けてよかった、誤解が解けた分だけ仲良くなれたよねというところなんですけれどもね。やはりそのアニメーションできないですよ、やっぱあそこで登場したんじゃね。まあでもだからあえてちょっとね想像してみようかなと思いましたんですけどもね、まああんなわけはねえじゃねえかっていうね、まあこれしか勝ちませんね、これはもう皆さんはどういう声を想像しますでしょうかね。まあアニメーションになればこんな感じかなと思いながらね、まあやっぱナレーションはね永井さんであるということでございますけれどもね。せっかくですからね、はい、何をしようというんですかダンディさん。だからもうやめなさい、まあ、しかしねせっかくこの子出会ったんだから二十歳にせんっていうのもね、せっかくひらめちゃんとちえちゃん二十歳にしたわけですから、ありがとうございました。そちらの動画見てくれた方はこの動画にも出会ってくれてるんでしょうかね。はい、こんなんですか、さっちゃん二十歳とばったり会う、そんな偶然ある、だから偶然って言うんじゃないのみたいなね、はい、笑い顔が変わらないっていうのはね素敵ですよね、ちょっと大人になってますからね。一応様子見でひらめちゃんって言いかけてるんですけどね、メガネは冒険でした。さあここで終わったらね、危ないとこでしたよダンディさんは、終わるところでしたよ。あのねほんまね45巻46巻読んで書いちゃダメね、こういうことは、これ違う、これは違う、こっちですね、ちゃんと見ないといけない、あのね転校するとこまで見て書かないと。やっぱりね、幼少期から引っ越しを繰り返したさっちゃんというものは涙の分だけ思い出の場所も多い、そして大人になるにつれてね、でちえちゃんとひらめちゃんが特別なものだったならばなおのことね、やはりこの大人になると子供の時の思い出の場所っていうものに立ち返りたくなる、あの場所ってどうなってるのかな、あの子ってまだ元気でいるのかな、中学校の時ぐらいはあったでしょ、で小学校の時もたびたび会ってた、原作でね、そういうことを思わせてくれました。しかしやっぱり高校行ったりするとなかなか会う機会もなくなってきて、そんな中で大人になってふとね最近会ってないなと思って会いに行くっていうね、そこですよね。はい、夜行バスですか、飛び乗って会いに来ちゃったんでしょうかね。はい、こっちですね、こっちだったかな設定はと思いますよね。偶然会ったってのもいいけどやっぱこっちかなと思いますよね。はい、ちえちゃんに会いに来てしまったさっちゃん、突然ですよね、もう夜行バスかなんか乗ってふいっと乗ってしまって、そしてちえちゃんの店へ足を運んでしまったわけですよね。はい、こっちだ、絶対こっちだね。こっちの設定の方がいいと思いますね。はい、せっかくひらめちゃん二十歳、ちえちゃん二十歳に、ひらめちゃん二十歳合わせたんですから、さっちゃんも合わせましょう、これは合わさんときませんね。はい、合わせますよダンディさんはね。
まあ、正解不正解ってのはありませんけども、出会ってくれた誰かの楽しみになってくれれば幸いでございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。